はい、皆さんこんにちは、ポレです。本日はですね、ちょっといつもの10人クラフトのメンバーで、脱出マップ、謎解き脱出マップをやっていきたいと思います。はい、いいですね、皆さん、頑張りましょう。9人、タブ押したらめっちゃバグってるけど、ブルルルってなってる。ブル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 ってなってる。で、これどうすんの？なんか、あ、本がある。記入済みの本、ボロボロ。あ、ちなみにですが、アイテム系全部俺に言って、こっちにあるみたいな感じで言ってほしい。なんか見つけたら。取っちゃダメなんで。フォトナ方式。昔やってたフォトナ方式ですね。はい。これ、はいはい。なんすか？え？これ何？なんて書いてあんの？耳、腕。耳、腕、胸、足。なんか耳なし方位置みたいになってるね、これ。すげえな。なんか妖怪避けてるな、完全に。え、変じゃない？あ、まあ、やりますか、やりましょう。本がありましたので読みます。デイ1、目が覚めたらこんな場所にいるなんてな、何か悪い夢でも見てるんだろうか。え？いろいろ調べてみたが、扉はびくともしない、壁が脆いところがあるか、掘れるかわからん。なんか次のページに、あ、いけた。腹が限界だ。どうしてこうなった？日頃の行いのせいなのか。え？死んだんだが？え？いや、動けん。え、なにこれ何？え、ちょっと待って、俺動けなくなったんだが。積んだ？やり直そう。テイク2いきます。テイク2いきます。あ、これか。すごい物音がして目を覚ますと冷たい牢屋の中にいた。とても薄気味悪い。ここから出る方法を探さなければ。ということですね。はい。で、この本が、で、腹が限界でどうしてこうなった？日頃の行いのせいなのか、人一人が張ってようやく出られそうな穴ができた。これでおさらばだ。張って隣の部屋に行ったが全く進展はなかった。それより悪い知らせだ。ここには長いしない方がいい。何かがいる。あ、なんか長いしない方がいい。あ、で、隣の部屋はこっから行けるのか。そういうことか。ほれ、あ、はい。何？え？なんかバグ出てるよ。ここ壊せる。壊せねえよ。壊せない。早行くぞ。いいから。ほんとだ。え？壊せそうじゃない？ほんとに。え、ほんとに壊せそうだよ、なんか。バッドエンドになるんだ。やだ。多分だけど、壊しちゃいけないんだよね、多分、オブジェクト。オブジェクト壊したらこうなるんだ。はい。またやり直しします。まあ、行きますか、皆さん。いや、深いね。絶対さっきそのせいだよな、きっと。この、終わっつんだの。で、隣の部屋に行けると。うわー！え？びっくりしたー。はあ、ここに長いしたらダメらしいね、とりあえず。なんか見つけたら教えて。鍵あった。トラゲどこにいるんだ？あった？マジ？お、牢屋室の鍵。は？なくなったんだが。なくなった、なんか。牢屋室の鍵。不思議な焚き火がある。炎に触っても熱くなさそうだ。少し、心が少し落ち着いた。あ、そういうことか。セーブポイントか、それが。あ、ここ勝手に開くのか。え？閉じたんだが。俺とハールだけが取り残された。え？なんで？なんで閉まっちゃったの、これ。せ、屈伸してる。こっちはこっちで進めないだろう。無理だぞ。上から行くとかいう話？え、マジで行けなくなったんだけど。時間で行かなきゃいけないってこと？勝手に進むのやめてもらっていいですか？勝手に。積んだんだけど、マジで。ダメじゃん。懐かしいね、この感じ。絶対に無理なんだよね、行くなっつっても絶対行くやついるやつね。めっちゃ大人思い出す。やんなっつってのにやるのね。絶対我慢できないんだよな。本来だから、急いでこっちに来なきゃいけなかったってことか。で、多分誰かがなんか触ったせいで閉じちゃったんだろうね、きっと。レバーはあったよ。レバーあった。だからレバーを押したやつが悪いんじゃないの。だから、何回も言いますが、進みすぎないようによろしくお願いします。この企画としては終わるかもしれないけど、動画としてゴミになっちゃうから頼む。フォトナでもこれよくあるパターンだったから頼むよ。脱出マップでよくある話だからこれ。見ろ。ここにいるじゃん。ほら、ミーとカルパスは分かってるからいるの、ここに。やったことあるから、この二人は。あ、お前はたまたまだろ。たまたまお前は間抜けながら取り残されただけでしょ。ハウルは。わかったな、お前ら。落ち着け。ってことでやり直します。まず進んでいこう。まあ、落ち着こう。
はい、みんな一回ここまで来て、俺んとこまで来て、はい、行かない、行くなよ、あ、行くなよ。俺的にも警戒してるのはグリード、唐揚げ、まあ、この二人かな、一番あ危ないのは、まあ、バークもか、グリード、唐揚げ、バークあたりはマジで危ない、やらかす。あ、まあ、ダイナベもかな、ちょっとまあその辺はちょっと怪しいから気をつけ、特に君たち気をつけるように、はい。はい、はい、ということで戻ってきました。やりましょう、やり直しましょう、テイク4ですね。で、牢屋の鍵取る、これどうしたんだ、結局これどうしたんだ、なんかしたんだろうな、ここか、あ、いけたいけたいけた、早く早く早く来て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 、やばいよバーク、早く早く、はい、見てグリード、ほらこれがグリードね、これがグリードの、はい、これ今触ったやつはバカ、今真っ先に叫びにダッシュしていって触ったやつはマジでバカ。スケールねー。後ろ見て、あ、そう、あ、ほんとだ、これ結局どのタイミングあったの、時間経過か、じゃあ多分時間経過っぽいね、この感じ。ということでね、皆さん分かったと思いますが、積みますので、ここまでやって分かったと思いますが、何かあって触らないように積むので、何かあったら呼んでください、お願いします。積むので、見つけてもいいんですけど、見つけていただきたいんですが、むしろ触らないでください、積むので。じゃあ行きますか、隊長、あ、行きますか。俺先頭だとさ、これやばいだろ。あ、これ水に触れると死ぬんでしょ、危ない。おい、誰だ、俺のことをしたやつ、お前だろ、あれ、あ、長くいると死ぬのか、あ、長くいると死ぬってことか、あ、やめろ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 、危ない危ない危ない。で、レバーがまあありますね、何も大きい、何も起きないわ、全部レバーオンしてみたら、全部にあんの、もしかして、あー、ちょっとじゃあバーク行ってきて、そこを唐揚げじゃ押してきて、あー、カルパスさんでもいいや、やった、オッケー、やった、オッケー、ここにもある、アミーどうぞ、あ、なんか開いた音したな、ここ、あ、水抜けた、あ、多分ここ行けるようになったんじゃね、降りようぜ、これ急いだ方がいいんじゃない、多分それでレバー全部オンにしたらいけるってことでしょ、これ急いだ方がいいんじゃない、ああ、あ、まあ待て待て待て、落ち着け落ち着け落ち着け、積むぞ、気をつけろよ、早く来いよ。はいよ、来いよ、よし来たな、触るぞ、これハウルが、あ、まあ、何持ってんのそれ。いじめられてる。いじめられとる。あ、まあ行きましょうか。はい、じゃあ行きますよ。これで、あー、なんか右と左に分かれとるな。ちょ、右行く人右行ってみて。なんかあったら教えて。ちょ、左行く人も行ってきていいよ。なんかあったら教えてくれ。行き止まり？あ、じゃあそっちじゃないのか。じゃあこっちか。あ、そっちも行き止まり？え？来て。こっちか。あ、ここになんかあるのか。なんだこれ。あ、スイッチがある。やばい、スイッチ見つけちゃった。まあ、ダイナベが見つけたからダイナベ押していいぞ。いいぞ。あ、はしごの上がる音がした。これ、はしごが上がったらしいぞ。はしごが、何？ここ？右の方開いてる？あ、ほんと？閉じた？え？あとは？時間制限押してみてみる一回。あ、そうだ、時間制限だ。これキャラコン自信にある人じゃなきゃダメじゃね？これ残ります、オッケー。じゃあ見に行こう、みんな行くぞ、こっちだこっち、よし行こう。あー、なるほど、こうなってるのか。じゃあグリード君、好きなタイミングでいいよ、来て。おー、なんか結構作り込んであるな、すごいな。ホラーマップなのか、謎解きマップか。なになに？謎を解き、ホッパーに謎の灰を左から A、D の順番で収めろ。だって、ホッパーに謎の灰？これか。これに、多分 A から D の順番に灰があるってことでしょ。みんな探してみて。あ、これ何だ？あ！
にポルがいる。は？おいおいおい、俺いるからここに。いますから私ここに。うんじゃねえんだよ。本当だじゃねえよ。ふざけるな。なんかこれ気になるよな。あ、何かが動く音がした。あれ？なんか動いたらしいぞ。ここ。あ、エナメどこだ？あ、はいはい。あ、いけるようになってる。これなんだ？あ、でもここに、謎のハイ D。謎のハイ D 来たぞ。ってことはこれ回してればいつかいけるんじゃね？回せばいいってこと？あ、ほら何かが動く音がしたって。ハム。あ、ハルあった？拾ってもいいよ。いけそうだったら。あ、もう拾った？ソフトが取った。あ、ナイスナイス。あ、バークもそれ取っていいよ。謎もクソもなんかよくわかんないな。なんでこれ何と連動してるんだろう。来た。そしたら、ホッパーに謎の灰を左から A から D の順番で収めろ。待って、左からって何？あ、この中の、はい、じゃあ A の人一番左に入れてください。ホッパーの。A の人誰？はい。あ、じゃあミーさんお願いします。入れます。どうぞ。謎の灰 A。あれ？なんかなくなっちゃった。OK。あ、あったあった。じゃあ次 B。じゃあその隣に置いて。あれ？なんかなくなったぞ。あ、なんか出たり入ったりする。なんか出たり入ったりする、単純に。ナイスナイス。じゃあ次 C。あの、真ん中に置いてくれ。あ、ありがとう。なんか出たり入ったりしない？あ？こいつじゃん！なんかいっぱい持ってるやついるもん。こいつじゃん。こいつじゃん、ふざけてんの。おい。ちゃんと入れろ。あれ C は？お、C は？ C 消えたぞ。クリアカに振って C!C 消えた !C 消えた出たり入ったりしてる。え？ちょ、D 入れたよ。いや、バグでこれ積むからマジで。これふざけてるとマジバグで積むから、あんまふざけない方がいいんだよね。このギミック系で。あ、いけた。いけたいけたいけた。行こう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 。はいよ、行って。行ったところで止まっといて。あ、でもこれ行った方がいいのかな？もう死ぬくね、これ。なんか、え、結構普通に行けちゃう。なんだこれ。普通に行けちゃう、行けちゃう。よし。大丈夫そうだな。みんな来い。行けるぞ。集団行動大事だからな、このマップ。ふはは。よし。もういる？全員いる？よし。よし、行こう。お、セーブポイントある。触りまーす。死体に触ると監視カメラの使い方。あ、グリード触った。あの、死体に触るとって読んだ直後にまさかグリード触ったんだけど。やばくない？あの、なんか拾った。まあ待って待って、読むか。だそうです。敵、なんだと？敵がいるのか。あ、え？スケルトンの頭蓋骨。まあ、行きますか。みんな、はい、入ってきて。入ってきて、入ってきて、入ってきて。下手したら閉まるから来てほしい。銃とかないんですか？わかんない。監視カメラって何？ちょっと探索して。なんかあったら教えて。あ、なんかあるぞ。看板がある。右クリックで火はつく。あ、なんかいた！なんかいる、なんかいる、なんかいる。え？何あれ？何あれ？うおーやばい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 、めっちゃ敵強いんだけど。でもずっといるんだけど。これ何？なんか拾った。グリードがなんか拾ったらしいぞ。ん？消えた。あ、それあれじゃない？監視カメラじゃない？それなんか渡せないって書いてなかったっけ、そういえば。監視カメラの受け渡しをしないでください。だよね。受け渡さない方がいいんじゃない？てか、なんか、やばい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 んだけど。何あいつ？犯人死んだ？え？ギョン現れた。これなんかさ、ちょっと探索してさ、それっぽいとこあったら呼んでくんない？じゃ、各自ちょっと探索してみて。ほれ、はい。あ！鍵の断片がある。なんか鍵の断片みたいなの見つけたんだけど、とりあえず。てか広すぎ。これどうなってんだ、マジで。あの、鍵の断片あるっぽいから、見つけたら教えて。なんか一個拾ったんだよね、今。
間違いを見つけた。は？誰かが何か押したな、これ。間違いを見つけた。お、なんか消えた。怖い、やばい、心折れた、もうやるし、なんで。そんな怖くないだろ。左右7つの間違い真ん中に示せ。なんだこれ。左右でなんか違いがあるってこと？あれ？あ、はいはい。なんか監視してくるやつかな。はあ。取れた。おー。装備できんの？いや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 、別にいいだろ、これは別に。おっ。あ、いや、殺される。いや、普通に殺される。で、つけてても何も意味なかった。普通に殺される。全然わかんないんだけど、このマップ。なんかでも、三つ、あ、火。右クリックで火はつく。つかないと。あ、ついた。これ火つければいいんだね、もしかして。なんか右クリックで真ん中触ったらいけた。ちょっ。お、ここにもある。うわ！すべての火を灯した。どこかでチェストの開く音が聞こえた。あ！いや、今取れたかな？鍵の断片あったんだけど。誰かおとりになってくれ。誰か音はちょっと。よし、拾った。鍵の断片取った。多分、ここはもう用なし。ここは、こっちの部屋はもう用なし、多分。大丈夫、終わり。あと多分上っぽいんだけど、これ何が違うんだろう。いや、ポル。何してんの？何をしとんの、君たち。まあ、座りたまえよ。何なの、これ。何がしたい？今日はいい天気かね。天気は、まあよかった。最近暑いですね。では、グリードの今後について話そうかね。ちょっとやばいかもしれん。こいつなんかもう、監視カメラ撮っちゃ、死んだ。あ、なんか間違いを見つけた7分の4、なんか解放されたぞ。誰かがなんかやったらしい。結局これ意味わかんないけど、ここ。俺、何したのソフト。何したら、いけたの。あー、ね、触ったらなったの。あ、そういうことか。なんか多分3つの部屋で共通してない場所があるんじゃない、きっと。それを触れば右クリックするといけるらしい。ちなみにソフトは暖炉のこのなんか鉄の柵がここだけあったらしくて、あったのかわかんないけど、触ったらいけたってことでしょ。あ、これ、あ、間違いを見つけた。やるよ。あと1個だ。なんか多分3つの部屋で、なんか違う場所が1箇所だけあるんじゃない？どっかの、どの部屋にも。なんか手当たり次第に右クリしてればいつかわかるんじゃね？もしかして。あ、いけた。誰かがなんかやった。ナイス。多分これで、ここ終わりってことでしょ、きっと。開いた？開いてないな。影の断片ある。あ、どこ。上か。あ、ここに出るのか。あ、そっか。これで、あ、オッケー、出口のドア開いた。オッケー、行こう。行けた。まあ、行こうか。進もう。みんな揃った？行くぞ。入る。入った方がいいよ。扉閉まっちゃうかもしれんし。いるか、全員。全員いるな？オッケー。よし、行こう。バーク先行って、バーク先行って。おっ！え？え？え？おい、なんだこれ。唐突に終わったんだが、後日談。サンキューフォープレイング。いや、なんか、すっげえこれなんか、既視感すごくない？サンキューフォープレイング。GG って題で書いたんだよな。はい、最後に皆さん、チャットに感想を打ち込んで終わりにしましょう。どうぞ。てんてんてん。てんてんてん。で、短。うおー怖えよ、バッキャロー。あ、俺全然面白かったよな。楽しかった。いや、俺も全然面白かったけどね。全然面白かったよね。まあなんか、え、はーとか言ってるやつも聞いてねーとかさ、てんてんてんとか打ってるやついるけど、まあ、俺全然面白かったけどな。唐揚げとハールはなんか言ってるけど。ね。はい、ということで、なんだっけ。チカローからの脱出。はい。皆さん、楽しかったですね。お疲れ様でございました。また次回もよろしくお願いします。じゃあね。バイバーイ。